夏は古着ですよ。夏は古着です。後ろから来るここ。アメリカンサンダー。いやだもうなんかもうバイク乗らないくせにいいぐらいな感じの。でも可愛くない？お似合い。うわー、いい女通ります。ただの小学生の工作です。最高最高。はい、こんにちは、シュトーレイです。今日はですね、下北池の上ツアー。あれ覚えてますか？ちょうど1年前ちょうど1年前ですよね。学芸大祐天寺を巡ったうちの準レギュラーがまた古着屋さんを紹介してくれるというところで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。キムセルフのゆきくんです。高円寺で古着屋やってるんですけども、何回かね一緒にこうぐらぐら回ってるんだけど、ね、一向にヒムセルフ行かないヒムセルフ本当に来てくださらないですね。ヒムセルフ取ってくださいっていう思いついたように、いや行ってねえな、行ってないなって。でもね、個人的には言ってるんですけど、私もプライベートでは行ってるの。個人的には来てくださってるんで、プライベートでは行ってるんだけど、本当すいません。もうよろしくお願いします。今日はね、おすすめ4軒。下北って古着屋さんはすごい多いんだけど、大人が行ける古着屋さんっていうのが案外ね少ないかなと思って。今回はそこに絞ったこだわりのものを置いてある古着屋さんを紹介してもらいたいなと思っております。まず1軒目はベイブストアに。ベイブストア4月にオープンしてるんですけれども、僕のもう10年来の連れがオープンした連れの店、超イケイケショップでございます。1回だけ私も行ったことあるんだけど、割とねかっこいいよ。じゃあ早速行ってみましょうね。はい、行ってみましょう。こんにちは。今日はよろしくお願いします。お願いします。じゃあ、自己紹介お願いします。浩平です。浩平くんです。10年間くらいの連れなんですか？もう長いですね。長いんだ。どんなお店って言えばいいの？なんかゴリゴリのヴィンテージっていう感覚よりは、90年代2000年代ぐらいをベースに、割とファッション取り入れやすいような、分かりやすくナイキとかステューシーとか結構お客様からリクエストいただくんで、そこを重点的に探してなるほどね、持ってきてる感じです。見てもよろしいでしょうか？もう見たいですよ。見たい見ようぜ見るか。夏は古着ですよ。夏は古着です。夏は古着ですよ。夏は古着です。本当だ。でもレジース結構多いですね。これと可愛くない？短いのなんか可愛いね。後ろから来るここ。アメリカンサンダー。いやだもうなんかもうバイク乗らないくせにいいぐらいな感じの。こんな。これすごいかっこいいですね。かっこいいね。レイさん似合う。私こういうの好き。77。ねえ、安くない？すごいいいお店じゃん。どうした？めっちゃリーズナブルだね。ちょっとだってこれ結構お高い T シャツですよ。そうだよね。はい。去年の僕大好きなポップアイコン出てきました。本当だ出てきた。80s のこれギラッチな、いいね、ギラギラなシャツ。いいね、いい夏にいいね。8800円。どうしたの？大丈夫？もしかして夜バイトとかしてる？これ大丈夫？居酒屋でバイトとかしてる？大丈夫？8800円でこれ超嬉しくないですか？ねえ、いいじゃん。しかもさ、ちゃんとレディースとかもあるんだよ、普通に。レディースもありますね。そう、しかもサンローランなんですけど。本当だ。古い方のロゴのやつだよ。ギャー。77。どっちの？7000。マルジェラとかも。マルジェラとかあるの？マルジェラもありますね。おー。すごい。だってこれも22000円ですよ。ダメだよ。ワンピース着も可愛くない？ワンピース。ね。この辺にだってほらオークリーとか、もう超今欲しい子多い。サングラス。そうです。これオークリーです。よくオークリー多い気がする。いつも黒とか赤とかいろんなのかけてますね。可愛い。こういうのとかもやっぱ今絶対ねあったら嬉しいはずですよ。夏いローブ・デ・シャンブル知ってる？ギャルソンの昔やってたブランドっていうか。おしゃれじゃないんだ。久々に見たわ、ローブ・デ・シャンブル。このトリコ。オープンカラーシャツ。この感じとか良い。めっちゃいいですよ。なんかすごいなんかすごいバラバラでいろいろ入って楽しい。でもやっぱ色味がすごいいいですね。揃ってるですね。いい周期。古着屋っぽいアイテムも抑えつつちゃんと入ってる。でもサイズ感がやっぱ今だな、すごい。今ですね。短めでぴったりとか、結構タイトな T シャツ。
やっぱこの辺上手。一世のハイとかも入ってる、こういうおお、かっこいい。かっこいい。22,000円。22,000円か。一世のスポーツラインですね。ハイスポーティングギアっていういつ頃の年代なんだろう。90、80、90年代ぐらいですかね。一世三宅なんかいろいろライン出してたもんね。ラインいっぱいある。ねでもなんかすごいですね。面白くなってきちゃった。面白いね。楽しくなってきちゃった。 10年来の連れの店面白くなってきた。面白くなってきた。リアルツリーのこういうアイテムも、うんうん。これ04でしょこれ。あ、そうなの？あ、本当だ。珍しい。古着としてもかなり珍しいし、かっこいいですね。テロンいいね。デロンデロン。テロンいい。あ、タンクトップとかと着たい。かわいい、絶かわ対。いい。これはウィーメンズでもメンズでもいけるぐらいの中間。そうだね、サイズ合えばくらいな。かっこいいってか、 13か。普通に珍しいから欲しい。何これ、これかわいい。ラシアのねえ、スケスケ好きなんだよ。スケスケ何柄だ？街並みみたいな感じだね。地図何？何？なんかいいな、土臭くて何？純也。いい。なんかいなたい感じがいい。へそ出しローライズだ。これいい。ここだ。いい。やっぱなんか着るレースで見るとすっごく余計にサイズ感とか気にされてるからいいですね。でもこの辺のデニムとかもすごいいい。やっぱ今っぽいバギーとかフレア確かにディーゼル。うん。ディーゼルなんだ。ディーゼルです。このリメイクもディーゼルリメイクなの？多分オリジナルでしょうね。かっこいい。欲しい子多そうですよね。ディーゼル人気だよ。ドカーンとかこういうフレア。いい。だってこの辺がだっておいくら前？だって13,200円。安いよ、それ安い。どっちも13,200円。これあんまり教えたくなくなっちゃうね。次行く？お忍びで来たりとかするになんかすごいもったいなくなってきた。これね、この色可愛くない？あ、可愛い。この色可愛くない？しかもちょっと古いんだそれ。80年代ぐらいのスウェットだ。可愛い。ちょっと待って。うわ。いい。うわ。すごくいい今日のパンツに。ね。もう一番いいのこの人誰ってことですよ。誰なんだろう。誰の何っていう。王様っぽいですね。王様っぽいね。でもどこの何みたいな。リーズナブルだからだってこれトップスとパンツ買ったってだって2万とかで収まっちゃうってことですよね。そうだよね。ね。あら、チャーミング。なんか古着臭い感じ。いいね。公園っぽいな。こういうのたまにこういうの戻んないとちょっと6,600円だとすごい。7,700円が一番安いかと思ったら66が出ましたよ。やっぱりそれをするならその価格じゃないと挑戦したいってなんないかな。確かに。こっちはどういう系のラックって言えばいいの？こっちはでも向こうに比べると少し価格帯は上がるんですけど、市場的に人気があってオールドのステューシー、2000年前期以前のステューシーだったり、アークテリックスだったり、オークリーのリュックとか、で今ちょっとタイミングで靴をメインで展開してて、このラインナップえぐくない？お客様から言われてる靴とかはちょっと集めてみた感じですね。プラダとかプーマとかソロモンとか。だってプラダとかあれじゃない？この間来た時もうちょいあったよね。6足ぐらいあったんですけど、売れちゃった。それぐらいでもうなくなっちゃって、取ってこなきゃなって。すごいね。だってこれバッグもこれだって全部古いよね。これ全部。大体オールドっすね。こういうテック系みたいなやつが人気なの？ギヤギヤした感じ。そうですね。オークリーのリュックはちょっとテック寄りの方が人気は高いなっていう感じでしたね。これでも前回倍ぐらいあったんですけど、結構売れちゃった。あとステューシーのちっちゃいのあるの嬉しい。そうですね。女の子が結構新品のステューシーのデザインより古いのが好きってことが多い。あと古いステューシーってでっかい T シャツ多いイメージがあったからちっちゃいのあんまないんだよ。かわいい。いい。結構遠方からご目当てで来てくれることが多いので、どうやってここ調べてくるの？でも多分 SNS とかで見てくれたのをきっかけに、なんか旅行のついでで下北がこうルートに入ってるツアーの中に入っていく中で、ここが一番良かったんで来ましたみたいな感じで、結構そういう方は目立つっすね。そうなんだ。やっぱ SNS だね。SNS ですね。普通に買い物してる。入ってこない。全然聞いてないやつだった今。だってこれナイキとかだよ。これだってかっこよくないこれ。こんなんだね。
私的にはこっちかな。これ素敵。うん見て見て星のマークウエスタン。こんなナンバーってもいいじゃないですか。水色とか良くない？これ似合いそう。好きこういうの好き。絶対似合う。でそっちがキャップ。あベンツとか最高じゃないですか。今やっぱメルセデスっていいよね。ねベンツのところ。あメルセデス。自前のベンツだ。あでもやっぱ普通に浅めでも可愛いです。浅め可愛いよね。でもピンク素敵。可愛いこの感じ好き。夏のプールにいそう。プールコーデです。プールコーデだねこれ。ねこれも好き。これも好き。HP。パソコン？可愛い。可愛い。お似合う。可愛い。なんかいいチープさっていうかなんかいいですね。ノベルティとかであったんだろうね。なんか確かにねスタッフに配ったんだろうな。55。これ55だった。ステューシーはいくらですか？寿司はちょっとお値段するんだね。これは多分そうですね。25,000円するね。そりゃするね。でも今もうヴィンテージ80年代とか90年代のステューシーがもうボカーンって値段がもう上がってるどんどん上がってるんで、まあでも25,000円だったら全然ですね。3万くらいしてもまあいい。さらっとその古いステューシーかっこいいね。かっこいい。ね。はい、まだまだちょっとお買い物したいんですけども、ちょっと次の店も待ってるんでね。ちょっと行かなきゃいけないんで、ちょっと行きましょう。次はどこに行きましょう。次はですね、ムーに行きましょう。ムーに行きましょう。ムーどこら辺って良いんだろうね。ムーはさ茶沢通りに入るところにありますよね。こっちって右かな。そっかそっか。お魚屋さんの隣にあるんです。魚屋の隣。覚え方は魚屋の隣。魚屋の隣。なるほど。ムーはさどんな店になるの？ムーはもうそれこそオーナーの岸さん、僕結構前からお世話になってるんですけど、おセンスの塊です。おセンスの塊。はい。もうヴィンテージの着こなしからレギュラーアイテムの着こなしから提案から全部おセンスの塊というのが一番しっくりくる。はい。ここら辺ですかね。鮮魚見えてきましたよ。来ました。魚屋。魚屋。昔からありそうだね。いや古いんでしょうね。古い。お魚の匂いがする。魚の匂いがしたと思ったらこちらヌーさんでございます。いいね。なんかこの佇まいがお店屋さんっぽくない感じというか。いいですね。いいですね。早速行きましょう。こんにちは。今日はよろしくお願いします。岸さんでございます。こんにちは。センスの塊。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちなみになんですけど、ヌーさんはいつからできたんですか5年前ぐらいですかね。見たからに癖強しですけど、どんな感じのコンセプトで？本当に広く深くみたいな感じが理想で。広く深く。一番難しいですよね。好きなジャンルが広いんで、その中でも浅いのじゃなくて深いのが、その辺とか面白いです。この辺は何もう見ちゃってください。これ何？岸さん。これは40年代の救命胴衣。救命胴衣？これがなんか履歴かなんかだと思います。へー。48すごい。検査してるのかな？ちゃんと使いますみたいな。わからないです。こんな？これは売れる気しないです。けどなんかこうなんだろう、根性ゲームで買いたいですよね。お前誰が行くんだみたいな。これはこっちですよね。これですか？これであるじゃない。かっこいい。あと岸さんのすごい素晴らしいなと思う。ボロとかのこういうピックのセンスがいいね。かっこいいし、着てもおしゃれだし、かつ古いものでそういうものをこう買い付けてくるのですごく面白いなって思いますね。すごいです本当。ミッチェルのこのテントのねスカートとか。テント？すごい。もともとミリタリーってこのテントとして使われる生地のカモフラージュなんですけど、ジャケットとかもたまにあるんですけど。作ってもらったの？作ってもらいます。これはオリジナルでは絶対ないです。確かに。ボロの鏡すごい。いやめちゃくちゃかっこいいですね。やばいねこれ。
もうこのラックで今日終わりそうな感じです。そうだね。そうだこね。のラック語ったらだってこれとか超今可愛いじゃないですか。かわいいパンツかわいい。今日ちゃんとポケットついてるあたりちょっと小憎い小銭くらいだったら入るよ。小銭と鍵入れるのかな。ねスリムですよね。あもちろんそうですよね。50年代ぐらい。18000円。まあこっち系も多いんです。なんかスカジャンが結構あるなと思ったら。あちらにもかかってるですね。ね、スカジャン多くない？ベトナムやね。ベトジャンですね。ベトジャンですね。かっこいい。かっこいい。カハナモク、ハワイアンシャツの王様ですね。カハラモクってデいうュークカハナモクっていうこれ人の名前なんですけど、へーで50年代すごい古いでロングスリーブの柄シャツでレーヨンっていうのがすごいまたあんまないんだ。なかなか半袖になっちゃうんですよね。こっちはその軍物が好きな人たちに。これマーズのスカートリメイクで軍物好きには。軍物のパタゴニアがあるんですけど、そのパンツをスカートにお直ししてます。うわでもやっぱおお、これはそれもミリタリーなんですよ。ミリタリーなの？ミリタリーなの？なんでこんなビカビカしてんの？まあ一応ファイヤーマンあ、なるほどなるほど。US エアフォースって書いてます。これミリタリーのファイヤーマンのジャケットって皆無なんですよ。基そうなの本民間というかその消防士が着るファイヤーマンっていうのがベうんーシックでメタリックとブラックがあったりするんですけど、んミリタリーのこのファイヤーマンっていうのはめちゃくちゃ珍しいです。そうなの？ミリタリーの軍隊の中のファイヤーブースみたいなところ。多分そういうことあ誰も買わないから残ってる。確かに好きなんですけど、持ち重りがする。ちょっと重たい。ちょっとやっぱ火に強いだけあって持ち重りがしますね。キラキラしてる好きっすね。前世の後ろに僕もこのパンツ履いてるからあれなんですよ。好きなんですよ。キラキラ。銀色とかめっちゃ好きなんです。好き。これ火から守れるわってくらいの重さですが、でも可愛くない？可愛い。何何？よししてます。こんにちは。お疲れ。レギュラースタッフで。あ、そうなんですね。お名前は？ガクタです。ガクタ君、よろしくお願いします。なんかいい感じのボロボロですね。一回ここに。どこに冒険しに行ったの？人のこと言えませんけど。あ、すごいすごいすごい。何これ？ゲッコと OP 大好き。サーフですね。だってこうでしょ。もうハッピー。ハッピーやろう。完璧ですね。完璧ですね。80、90のこのサーフ系も、すごい僕個人的に超好きなんですけど、こうやってかっこいいの置いてらっしゃるお店さんが少ないんですよね。基本ダサい。基本ダサいんですよ。めちゃくちゃダサいです。そうなんです。基本ダサいのしかないよねっていう中で、こういうのをピックするっていうのが素晴らしい。素敵。あとあれ、あのショーツ、ジミーズ超好きで。売れちゃって地味。マスクのでもゆうきくんっぽい、ゆうきくんっぽい。古着好きでおしゃれ好きな人は絶対に引っかかってくるブランドですよね。引っかかるんだ。あと岸さんといえばビンスウェア、ヴィンテージスウェット。ビンスエ。50年代、60年代、40年代古いスウェット着てますよね。昔から。へえ。こっちも。わあいいな。たまらない。 V めちゃくちゃ変じゃない？いやーこれすごいですね。めっちゃ変よ。ガーゼットやばいねこれ。本当50年代頭とか40年代のスウェットだと張り抜きって言ってこういうリブの仕様がすごく特徴的になる。でこういう風に補強ですよね。でここにつくんですけど後ろにもついてるのがあったりするんで、これ古着用語で言うと前 V。前 V で両方ついてると両 V。両 V。わカピカの両 V。うわー両 V ピッカピカ。これが両 V ですね。なるほどなるほど。でっかいやつ。もう両 V はみんな大好きですよね。岸さんこれはどこの？これはエアフォース。エアフォース。つなぎも大好きで。これもめっちゃ面白い。これどうなってるの？ホースついてる。ホースついてる。なんで？これはアンチブラックアウトって書いてるんですけど、失神しないためのつなぎです。これ体密着させてピチピチ。そうです。でこれで中の空気をさらに吸うんですよ。もっと体ピタッとさして、頭に血がいくんですよ。飛行機で上の方行くと頭に血が残らなくなって失神するらしい。なるほど。これで全身を締め付けてここにやっていくようにっていうつなぎ。すごい。それで50年代ぐらいなんですよ。ゆうきさんがなんかゆうきくん何これ？ぽいぽいぽい。これ何？めっ
ちゃいいパジャマのセットアップ。ゴミ箱もある。ゴミ箱？うわ本当だ、素晴らしい。これ何？大学カレッジだと思いますね。はい、なんだっけ、旗みたいな、はいはいはい。いろんな大学ってこう応援する時は多分旗を振るじゃないですか、それのフラッグがこう柄にバーッと入ってるのがこういうのあるんですけど、へえ。すっごいかっこいい。これやっぱりサイズ感ですよね。ほんと50年代とか60年代の人ってぴったり着るから、僕たちがかっこいいと思うヴィンテージって基本ちっちゃいものが多いんですよ。でもその中でもサイズが大きいのがほんとたまに、でもほんと少ないですよね。はい。ヴィンテージででかいとか。これ何？それ手書きです。手書きだね。誰の何ってやつです。このキャラなんだっけな。ロジャーラビット。次。あシリーズ。キャラクター。キャラクター T シャツが欲しかったけど買えなかったから作ってみたっていうそういうやつですね。でもやっぱもう岸さんといえばこれっすよね。あ、それです。確岸さん釣りするから釣りの時これ被ってますよね。最近こっちだ。それだ。釣りの時にかぶってこれ何個も買ってきてて。嘘。すっごいなんか舞い上がってるけどふわってめっちゃ邪魔です。これなんで釣りする時これなの？いや、これで釣りしてたらすごい楽しそうじゃないですか。ちょっとかぶってみたい。ちょっとかぶってみたい。こっちバージョンでもいいか。こっちバージョン？はい。これなんかでも黄色い小学校の時さ、黄色い帽子こんな風にやりませんでした？やるっすね。キョンシーごっこやりませんでした？おお、ハッピーやろう。似合う。ハッピー。アライアだ。アライアだ。初めて買い付けました。あ、でも絶対バッサー着たらかっこいいやつですね。うわ、かっこいい。バッサー、バッサー。あ、お似合い。うわー、いい女通ります。通ります。すごい。前失礼します。かっこいいわ。かっこいい。なんか背中の感じが良くないですか？これ10万円に消費税ですね。いや、するなって思った。納得。うわ、すごい。すごいヴィンテージ。めちゃくちゃ古いと思います。だよね。もう1800年代とかの年代はそうだよね。これミュージアム級ですよね。ミュージアムですね。こういうところにさらっと置いてあるものではない。カバーかけてレジの隣に置いてある。置いてあるやつ。一番高いやつね。水着これ。これ水着。やばいね。やっぱ基本ウールなんですよね。古い水着は。いつ頃からさウールじゃなくなったんだろうね。70ぐらいですか。核繊維ができた60年代ぐらい。60年代ぐらいですよね。だって絶対これで泳いだらさ重くなる。重たくなる。絶対になる。ね、だらってなるよね。なりますね。ね、これよくないですか？食った。これいいね。ヴィンテージを着る醍醐味はやっぱブサイクな服をこういかにかっこよく着れるかとか、形としてやっぱ成立してないものが多いから、それをこう自分らしくかっこよく着るのがすごい楽しいポイントでもあるので、ガクタもの衣装だと壊れてるもんね。ここで買いました。これお客さんの時に買って。もともとこの感じで売ってたってこと？もうちょっと前は生地もうちょっとあります。どんどん薄くなってくる。下ったに巻き散らしてるの。パッってガクタの足跡。あとあれですね、猫。今の時代だったらあれですけど、ラビットファーなんですよ。お、そうなんだ。そうなんだ。だから今絶対作れない。だからリアルなんですよ。あとアクセサリーです。アクセサリーどこら辺が多いんですか？今はちょっと品薄なんですけど、ベイクライトっていう古いプラスチック。これ結構好きで。かっこいいね。これは大阪のローライトスペースっていう、僕の先輩のお店で買ったんですけど、後ろ見たら小学生の大橋、ただの小学生の工作です。最高。何かのアート作品かな。私が理解できないだけかなって思ってたら、すごい懐かしいのありますやん。これね、砂。これうちいとこん家にあったよ。あった。あとこれ昔家にあった。あ、マジ？最近それもなんか人気みたいですよ。80年代とかだよ。あ、そうなんですか。これも人の顔だね。それ僕の先輩ですね。
あ、ナノさん。回してもらえる。いろんなこのフォトフレームもすごい多分アーティストもので、そうなの？その四角い部分持ち上げれるんですけど、もう今ないルーサイトっていう素材、これがルーサイトっていうアクリル樹脂でできてる素材で、結構作りはシンプルなんです。で三面に置いて、ちょっと楽しそう。コンビニでコピーしてちゃんと現像する。すごいな。時間的には OK。そう行きますか。ありがとうございました。面白かった。ありがとうございます。どうでしたか、ゆきくん。いや、2件ともかなり内容濃いし楽しかったですね。楽しかったね。楽しい。あと見どころがたくさんあって、面白いアイテムすごいいっぱいなかった。なんかもう見切れないですね。あとキースさんのキャラクターすごいキースさんのキャララクターはやっぱりひょうひょうと変みたいなはい、そして次回はなんですけれども、下北から一駅離れて池の上ですね。池の上にもね、面白いお店がたくさんあって、そこの紹介をしたいなと思ってます。はい、皆さん2件ありましたけども、お店の感想などなどぜひコメント欄に書き込んでおいてもらえたらなと思います。あと私はこのアイテム気になったとかね、いいですね。あったらぜひ書き込んでおいてもらえたらなと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。